札幌ドームからお伝えしてまいります。北海道日本ハムファイターズ対中日ドラゴンズのゲームです。解説は小宮山悟さん、里崎智也さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。小宮山さん、今日の注目なんといってもプロ初先発のルーキーのピッチングになると思いますが、いかがですか。まあ、そうですね、初めてのマウンドですから相当緊張もあると思うんですけど、もうとにかく思い切って投げてもらいたいなというふうに思いますね。ベンチの期待に応えられるんでしょうか。まずはファイターズの先発伊藤が札幌ドームのマウンドに上がります。さあ、ドラゴンズ打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。初球ストレート見送っています。ボール。149キロ。インサイド落ちました。切りました。ファールボールです。切りました。ファールボール。空振り三振、ワンアウトです。バッターは2番に入っているレオ。伊藤、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。初球は変化球から入りました。得意のボールでストライクを取りました。落ちる球できました。打ちました。この打球はフライになっています。掴んで2アウトです。バッターボックスには3番大島、2アウトになっています。初球変化球は空振りです。ここも空振り。低め見送っています。これが4球目。高め見送っています。切りました。ファールボールです。高め打ちました。この打球はファールグラウンドへ。これもファウル。次が7球目。またファウル。インコース打ちました。三遊間抜ける。ツーアウトランナー一塁。打順は4番ビシエド。ヒットでランナーを一塁に置いています。ランナースタート。キャッチャー二塁送球する。この場面で盗塁を決められてしまいました。まあバッテリーもね、警戒してたんでしょうけどね。これでワンヒットで先制ですから、もう少しランナーを警戒しておきたかったですよね。やはり走力というのは大きな戦力ということですね。まあそうですよね。そういった機動力を重視したチームがね、増えている印象はありますよね。うん、そうですね。さあ、ここをしのいでいけるか。これはいいボール。ワンボールツーストライクです。
次は決め球を厳しいコースに投げて打ちました。取った。一塁送球、一塁アウト、スリーアウトです。さあこれが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。先制のチャンスがあったドラゴンズですが、そのチャンスを生かせませんでした。1回の裏、ファイターズの攻撃です。ファイターズはご覧のようなオーダーとなっています。一方守りますドラゴンズはご覧のような守備陣です。ドラゴンズマウンドに上がるのは先発の柳。さあファイターズ打線はどうやって攻略していくんでしょうか。注目の立ち上がりです。アウトコース見送っています。キレがありますね。はい、アウトロー変化球、空振りでストライク。次は厳しいところでストライクを取らないといけませんね。なるほど。さあキャッチャーどこに構えるか。打ちました。サード取った。アウト、ワンアウトです。バッターは2番に入っている西川。まずはワンアウトを取っています。アウトコースボール。切れていきます。ファウル。打ちました。難しいバウンド。セカンド取る。ツーアウトになりました。クリーンナップが登場します。バッター野村。ツーアウトランナーありません。これが初球。インサイド見送っています。今のはよく見ましたよね。はい、変化球わずかに外れてボール。ボール先行です。低めの球ストライク。スリー球には引っかからなかったですね。はい、高めストレート外れてボール。5球目は何で来るか。変化球タイミング合いません。スリーボールツーストライク、フルカウントになっています。次が6球目。ここも見送ってよく選びました。フォアボールです。ツーアウトから先制のランナーを出していきます。さあ貴重なランナーが出ました。ここは大事に攻めていきたいところ。豪快なスイングは空振りになります。ボールになります。
3球目外れました。これで3ボール厳しくなったか。ファウルになります。打ちました、流しました。レフトに大きな打球。さあどうだ。ファーストランナー三塁回ってホームを狙う。ファーストランナー一気にホームイン。ファイターズ1点を先制しました。レフトオーバーのタイムリーヒット。1対0ファイターズ、試合の主導権を握ります。バッターボックスには5番高濱。ファイターズこの回1点を入れています。さあ先制に成功してなおも追加点のチャンスを迎えています。さあ初球は何か。初球時弾き返した打球はライトへ。しかしこの回ファイターズ先手を取りました。1回終わりました。1対0ファイターズ先制です。2回になります。追いかけるドラゴンズの攻撃。バッターボックスは5番福田。ファイターズ1点リードで迎える2回です。さあ1点を先制してのこの回の守備となりました。まあそうですね、ピッチャー陣はこの先制点を不意にしないようにしたいですよね。なるほど。さあしっかりと守っていきたいところ。2球目打ちました。石井一塁送球します。アウト、ワンアウト。バッターは DH 福留。伊藤、まずは先頭バッターを打ち取っています。マウンド上のピッチャーは伊藤、そしてキャッチャーは清水。このバッテリーをドラゴンズ打線がどう攻略していくか。初球ボール。真ん中打ちました。切れていきます。ファウル。打ちました。野村一塁へ送ります。アウト、ツーアウト。バッターは7番に入っている高橋。ツーアウト、ランナーありません。空振り。あー、いいボールでしたけどね。はい、外のストレートわずかに外れてボール。低め決まってストライク。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。さあ勝負してくるのか。低めに外れてボール。見逃し三振。スリーアウト、チェンジ。反撃したいドラゴンズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。1対0ファイターズが1点をリードしています。2回の裏ファイターズの攻撃。バッターボックスには指名打者のワン。ファイターズ1点リードで迎える2回の攻撃です。際どいコース見送ってストライク。
これが2球目。これはバットが泳ぎます。あっという間に2ストライクです。3球目は何で来るか。打ちました。高いバウンド、ショート取った、アウト。ここは送球が間に合っています。バッターは7番に入っているロドリゲス。まずはワンアウトを取っています。豪快なスイングは空振りになります。さあ2球目は何か。真ん中見送っています。ノーボール2ストライクです。惜しいですね。はい、ストレートわずかに外れてボール。打ちました。これはファウルになりそうです。切れていきます。ファウル振っていきましたが三振。ツーアウトになっています。バッターボックスは8番石井。ツーアウトランナーありません。初球ボール、2球目打ちました。ここは打ち上げています。取って3アウトです。この回ファイターズ三者凡退です。2回終わって1対0、1点リードはファイターズです。3回に入ります。追いかけるドラゴンズの攻撃、バッターボックス阿部。ファイターズ1点リードで迎える3回です。里崎さん、リードをもらってのピッチングとなりますが、ここまでいかがでしょうか。まあまだ序盤なんでね、何とも言えませんけど、調子自体はね、そんなに悪くないと思いますね。そうですね、今日の投球に期待しましょう。次が2球目、ボールになります。外れましたか。いいボールでしたけどね。アウトロー際どいところ、わずかに外れました。打ちました。ピッチャーが取る、アウト。ワンアウトです。バッターは9番に入っている木下。伊藤、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球は何で来るか。まず打ちをついてきました。2球目は何で来るか。低めの際どいところですが外れています。ボール先行です。これが3球目、ライト方向を流しました。高い打球ライトへ、ライト掴んで2アウト。打順は1番に帰ります。バッター強打。先ほどの打席、最後は空振り三振に倒れています。ここは前の打席の配球も踏まえてのリードになりますよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。2アウトになっています。さてバッターボックスの強打、どういうバッターなんでしょうか。まあそうですね、打ち取ったはずなのに内野安打になってしまう嫌なバッターですね。ああそうですか。
変化球タイミング合いません。この低いボールは外れます。インコース決まった。フルカウントです。引っ張った。打球はライトへ。近藤が抑えてスリーアウトチェンジです。反撃したいドラゴンズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。1対0ファイターズが1点をリードしています。3回の裏に入ります。ファイターズの攻撃、バッターは9番に入っている清水。ファイターズ1点リードで迎える3回の攻撃です。アウトコース見送っています。変化球が低めに外れます。ボール先行です。コーナーを突きます。変化球タイミング合いません。2ボール2ストライクと追い込んでいます。これが5球目。打ちました。これはどうか。センターに抜ける。先頭バッター出ました。ファイターズノーアウトランナー1塁です。小宮山さん、バントを阻止するにはどういった配球が有効でしょうか。バッターからするとインコースの高めに速いボールっていうのは一番やりにくいということなので、そこにコントロールできるかですかね。なるほど。これはバットが泳ぎます。ファウルになります。今度はバントの構えを見せましたが、送ってくるのでしょうか。ここはボール球、バントの構えは見せています。さあ5球目は何か。バットに当たりません。三振。空振り三振。ランナーは動けませんでした。アウトコース、ボール。ここはゲッツーを取るようなピッチングが理想ですね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。さあ4球目は何か。打ちました。取った。二塁へ。二塁アウト。一塁はセーフ。ゲッツーは取れません。さあ2アウトですが、追加点のランナーを置いています。バッターボックスには野村、そして一塁ランナーは西川。初球時、これはショートライナー。ランナー出ましたがファイターズ得点には至りませんでした。3回終了1対0ファイターズが1点をリードしています。さあこれで4回のマウンドに上がったわけですが、小宮山さん、堂々としたルーキー立ち上がりを見せてますね。いやこれはね、ちょっと想定外だと思いますね。まさかここまでのピッチングをするとはちょっと予想できないですね。まあそうですね、これも嬉しい誤算と言えるかもしれません。
惜しいボールでしたね。はい、低めわずかに外れてボール。ボール先行です。ストライクです。インロー見送っています。変化球タイミング合いません。スリーボールツーストライク。インコース詰まりました。打席には3番バッター大島、さっきはストレートを打たれましたから、ここは変化球中心で考えた方がいいかもしれませんね。なるほど、この打席のポイントになりそうですね。こういう足のあるバッターは塁に出さないよ。インサイド落ちます。破りました、センター前。これでマルチヒット、ワンアウトランナー一塁です。うまく持っていきました。非常に速い打球でした。完璧に捉えられてましたよね。4番バッタービシエド、先ほどの打席は先制のチャンスだったんですが、ショートゴロに倒れています。ヒットでランナーを一塁に置いています。ここはゲッツーを取りたい場面ですよね。2球目打ちました。ここはフライになっています。取ってツーアウトです。5番バッター福田、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ツーアウトになっています。走ってくる可能性も考えた方がいいでしょうね。はい、初球ランナーは動きませんでした。一塁ランナーはそのままです。さあ3球目は何か。キャッチャー送球して盗塁成功。ここで盗塁を許してしまいました。そうですね、走ってくるとは分かってたんですけどね。この盗塁は阻止したかったですけどね。ワンヒットで追いつかれてしまいますからね。やはり足のあるランナーは怖いですね。はい、そうですよね。バッテリーにとっては頭が痛いところですけどね。そうですね。さあここをしのいでいけるか。インサイド打った、抜けた。セカンドランナー帰れば同点。バックホームする、センター前ヒット。ファイターズさらにピンチが続きます。さあそしてバッターボックスには福留が入ります。さあなおもピンチの場面。ちょっとつながれてるんで、ここでその流れを断ち切っておきたいですね。なるほど、そうですよね。切りました、ファウルボール。この球は外れました。ファウルボールです。このピンチ空振り三振に切って取りました。ドラゴンズの追撃を許しませんでした。スリーアウトチェンジ。同点のチャンスがあったドラゴンズですが、そのチャンスを生かせませんでした。1対0、ファイターズが1点差を守っています。
バッターボックスは4番近藤。まあ、前の打席はストレートを打たれましたから、ここはストレートの使い方を考えたいですね。なるほど、組み立てのポイントになってきそうですね。高めのボール切れていきます、ファウル。ボールカウントはワンボールワンストライクです。インコース打ちました、いい当たり、センターへ打球伸びる。バッターボックスは5番高濱。先ほどの打席はライトフライに倒れています。打球自体はいい当たりでしたから、ここは慎重に行った方がいいと思いますね。そうですね。まずはワンアウトを取っています。これが2球目。2球目打ちました、大きな打球になった、この当たりはどうか、ランナー出塁しました。ワンアウトランナー一塁となりました。ここは綺麗に流していきました。バッターは今日 DH に入っているワン。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ヒットでランナーを初球打ち、これはどうか、セカンド送球アウト、際どいタイミングでしたが二塁フォースアウト。狙っていって空振りです。スタンドへ入りそうです。入れました、ファールボール。外の球外れています。牽制、一塁はセーフ。引っ張った、これはどうだ、三遊間抜ける、ファイターズチャンスになります。ツーアウトランナー二塁一塁。見事なバッティングでした。リプレイでご覧いただきましょう。さあファイターズ追加点のチャンスを迎えています。まあこのくらいの回での追加点は終盤に効いてきますからね。うん、そうですよね。いい当たり、このくらいは切れそう、スタンドファウルボール。ここは見ます。バットを出していきましたが空振りです。ワンボールツーストライクです。次が4球目。この球は外れました。もう1球低め。次は、まあ、バッターからしても狙い球を絞れる状態ではないので、多少外れても振ってくると思いますよ。そこをどう攻めていくかでしょうね。なるほど。これでフルカウント。次が勝負の1球。見逃しましたが三振、タイムリーなりませんでした。ここは0点に終わっています。5回に入ります。7番から始まるドラゴンズの攻撃、高橋がバッターボックスに入ります。先ほどの打席最後は見逃し三振に倒れています。さっきは最後うまく裏をかいた感じでしたよね。そうですね。ファイターズ1点リードで迎える5回です。さあ小宮山さん、リードを守るべくしっかり抑えていきたいですね。ここは落ち着いて投げてもらいたいですね。そうですね。さあしっかり抑えていきたい。外へ149キロ。
アウトコース外れます。打ちました。セカンドが前に来る。アウト、ワンアウト。バッターボックスは8番阿部。先ほどの打席はピッチャーゴロに倒れています。伊藤、まずは先頭バッターを打ち取っています。今日の先発ピッチャーはファイターズが伊藤、そしてドラゴンズが柳、この2人の投げ合いとなっています。打ちました。ファウルになります。変化球タイミング合いません。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。打ちました。ファーストが取る。一塁そのまま入ってアウト。バッターボックス木下、先ほどの打席はライトフライに倒れています。ツーアウトランナーありません。最初は変化球できました。アウトコース外れます。高めに持ってきました。ワンボールツーストライクです。引っ張った。弾き返した打球はレフトへ。最後はレフトフライ掴んで3アウトです。反撃したいドラゴンズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。1対0ファイターズが1点をリードしています。初球狙って空振りです。さあ2球目は何か。2球目打ちました。取りました。アウト、ワンアウトです。打順はトップに帰って浅間。先ほどの打席、最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑えたいですね。そうですね。まずはワンアウトを取っています。内へ低めの変化球。カットボールが決まります。追い込んでいます。ワンボールツーストライク。切れていきます。ファウル。ワンボールツーストライクです。ボールになります。6球目は何で来るか。真ん中打ちました。ファールゾーン切れそうです。ここもファールです。外へのボールは入りません。3ボール2ストライクです。引っ張った。ビシエド。一塁そのまま入ってアウト。2番バッター西川、先ほどの打席はサードゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。初球甘いコース、バットが出ませんでした。
りました。ファウルボールです。ボールになります。まあ、ここは自信のある球をボール気味に投げ込めばいいですね。打ちました。強打、一塁アウトでスリーアウトチェンジです。この回ファイターズ3人で攻撃を終えています。5回終わって1対0、1点リードはファイターズです。ここまでの試合展開ハイライトでご覧いただきましょう。まずは1回の表、このピンチの場面、ここは内野ゴロに打ち取ります。先制のピンチをしのぎます。裏の攻撃、ツーアウト一塁の場面、4番近藤、ラストボールきっちりと捉えました。ファイターズ先制します。4回の表、ランナー一塁三塁のピンチ、しかしバットには当てさせません。同点のピンチをしのぎます。配球表をご覧いただいています。今日はストレートが多くなっています。直球で押し込んでいる、そんな印象です。6回の表、札幌ドームからお送りしています。ゲームは6回の表に入ります。ドラゴンズ打順よく1番から始まります。バッターは強打、先ほどの打席はライトフライに倒れています。前の打席はちょっとヒヤッとするような大きな当たりでしたよね。ここは長打を警戒しておきたいですよね。そうですね。ファイターズ1点リードで迎える6回です。打ちました。高いバウンド、ショート前に来る、アウト、ワンアウト。バッターボックスは2番根尾、先ほどの打席はサードライナーに倒れています。伊藤、まずは先頭バッターを打ち取っています。ショートが取る、ツーアウトになりました。バッターボックスには3番大島、まあ、さっきはストレートを打たれましたから、ここは変化球中心で考えた方がいいかもしれませんね。そうですね。そういったポイントを抑えた配球になってくるかどうか。次が2球目、入りました。152キロ、打ちました。流しました。打球はレフトへ。反撃したいドラゴンズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。1対0、ファイターズが1点をリードしています。6回の裏、日本ハムファイターズ打順よくこの回はクリーンナップから始まります。野村がバッターボックスに入ります。先ほどの打席はショートライナーに倒れています。いや、アウトになりましたが、いい当たりでしたから、ここは慎重にいった方がいいと思いますね。そうですか。ファイターズ1点リードで迎える6回の攻撃です。高め、空振りです。外れてますか。はい、変化球わずかに外れてボール。打ちました。おっと、取った、アウト。スタンドのファンからも歓声が届きます。さあ、これが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。バッターボックス近藤、先ほどの打席はセンターフライに倒れています。前の打席はアウトになりましたけど、ライナー性のいい当たりでしたね。調子は悪くないはずなんで、思い切っていってほしいですよね。はい、期待しましょう。まずはワンアウトを取っています。2球目は何で来るか。アウトロー外れます。
ボール先行です。これは低いところに持ってきました。ストライクが入りません。よく見極めました。フォアボールです。ワンアウトからランナー出ます。このランナーを返したい。さあ貴重なランナーが出ました。ここは大事に攻めていきたいところ。初球は打ち、初球からカットボールを投げてきましたね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。ここはゲッツーを取りたい場面ですね。なるほど。さあそういった配球で攻めてくるのか。バウンドサードゴロ、一塁へ、アウト、ツーアウト。さあそして打席にはワン入っています。さあツーアウトにはなりましたが、得点圏には追加点となるランナーを置いています。まあ、ここで点差を広げるとさらに相手チームにプレッシャーをかけられますからね。なるほど、そうですね。初球打ち、セカンド取った、一塁アウト、これでスリーアウト。ランナー出ましたがファイターズ得点はありませんでした。6回終わって1対0、ファイターズが1点をリードしています。小宮山さん、ここまでルーキーらしからぬピッチングが続いてますね。まあそうですね、ある程度は投げるだろうというふうには思ってましたけど、まさか。初球打ち、フェアかファールか、わずかに左に切れました。ファールボール、低め見送っています。アウトロー見送ってボール、ここはバッターの狙っているボールを読めるかどうかですね。なるほど。さあどう来るか。次が5球目、打ちました。ロドリゲス、アウト、ワンアウトです。バッターボックス福田、まあ、前の打席はストレートを打たれましたから、ここはストレートの使い方を考えたいですね。さあここは同じ鉄は踏みたくないところ。この球は外れています。打ちました。高いバウンド、セカンドゴロ、ツーアウトになりました。現在のピッチャーの状態、まだ100球には達していませんが、多少きつくなってきたでしょうか。小宮山さん、どうご覧になりますか。まあそろそろ疲れも出てくる頃ですかね。そうですね。ただバッターからすればこの辺りが攻め時でしょう。これが2球目、インコース決めてきた。アウトコース、ワンボールツーストライクです。一塁蹴って二塁に向かう、バッターランナーは二塁到達、福留ヒットが出ます。ツーアウトランナー二塁、厳しいコースには行ったんですがうまく打ち返されました。ツーベースヒットが出ています。コースも悪くはないんですけど、これはうまく打たれたって感じでしょうね。
さあここでドラゴンズ代走を送ります。セカンドランナーは加藤、ヒットでランナーが帰れば同点です。インサイド打った、サードうまくさばいて一塁アウトでスリーアウト。さあご覧ください、先ほどのプレーになります。同点のチャンスがあったドラゴンズですが、そのチャンスを生かせませんでした。1対0ファイターズが1点差を守っています。さあそしてここからはラッキーセブン、ファイターズの攻撃に入ります。アウトコース見送っています。その差を2点と開いています。バッターボックスには代打の太田。小宮山さん、ここで点差を広げられるわけにはいきませんよね。まあここですよね、ここをどう打ち取るか。そうですね、ここは踏ん張りたいところ。初球はボールになりました。この高めは外れます。ボール先行です。この打球はファウルグラウンドへ切れていきます。ファウル、外れてますか。はい、外のストレートわずかに外れてボール。5球目は何で来るか。インサイド落ちました。これはファウルになりそうです。これもファウル。見逃し三振、ワンアウトです。バッターは9番清水。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ワンアウトランナーなし。初球ボールです。さあ2球目は何か。よく見極めましたね。はい、ストレートわずかに外れてボール。ボール先行です。低め決まってストライク。この球は外れています。打ちました。これはどうだ。柳、アウト。ツーアウト。打順は1番に帰ります。バッター浅間、今日はまだ当たりがありません。ツーアウトランナーありません。最初は変化球できました。ここはストライクゾーンのボールは打ってきますよ。はい、
変化球を持ってきましたがわずかに外れました。4球目は何で来るか。いいストレートですね。インローを指にかかったストレートで空振り。ツーストライクツーボールと追い込んでいます。外れてますか。ピッチャー決まったと思ったでしょうね。膝元変化球がわずかに外れています。スリーボールツーストライクとフルカウントとなりました。打ちました。これはサードの左抜けました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。ドラゴンズここでピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは2番手の谷本。さあそしてバッターボックスには西川が入ります。さあ追加点のチャンスです。まあ、この辺りの追加点はダメージが大きいですからぜひ点を取っていきたいですね。なるほどそうですよね。次が2球目。振ってきませんか。振ってきません。外れています。きっちりと見極めました。これで3アウト。しかしこの回ファイターズソロホームランで追加点を挙げています。7回終わって2対0、日本ハムファイターズのリード広がっています。ファイターズこれから8回、ファイターズに選手の交代がありました。ゲームは8回に入ります。追いかけるドラゴンズの攻撃。バッターボックス阿部、先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。ファイターズリードで迎える8回です。小宮山さん、リードをもらってのピッチングとなりますが、やや気持ちの面では楽になってきているでしょうか。まあただ最後までしっかり守りたいですね。確かにその通りですね。ファウルになります。ワンボールツーストライクです。引っ張ったサード取ったアウト、ワンアウト。現在のピッチャーの状態、まだ100球には達していませんが多少きつくなってきたでしょうか。小宮山さん、どうご覧になりますか。まあそろそろ疲れも出てくる頃ですかね。そうですね。ただバッターからすればこの辺りが攻め時でしょう。まあここはバッターが甘い球を狙い撃ちしてくるカウントですよね。なるほど。さあ何を選択してくるか。ファールグラウンドで掴んで2アウトです。打順はトップに帰って強打。今日はまだ当たりがありません。2アウトになっています。初球わずかに外れてボール。スピードボールを持っています。この球は外れています。ボール先行です。次が3球目。力のあるストレートですよね。はい、低めストレート、空振りでストライク。切れていきます。ファウル。ここでコントロールミスが出ました。デッドボール。バッターボックスレオ、今日はまだ当たりがありません。デッドボールのランナーが出ています。インコース打ちました。いい当たり、切れました。ファウルボール。一塁牽制セーフ。またファウル。ファーストランナー見逃して三振になります。3アウトチェンジ。
ランナー出ましたがドラゴンズ得点には至りませんでした。2対0、日本ハムファイターズがリードしています。8回の裏、日本ハムファイターズ打順よくこの回はクリーンナップから始まります。バッターは野村、先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。ファイターズリードで迎える8回の攻撃です。外れてボール、打ちました。高い打球センターへ、しかしこれは外野追いつきそうだ。センターが取りました。バッターは4番近藤、前の打席ではフォアボールを選んでいます。谷本、まずは先頭バッターを打ち取っています。打ちました、取った、一塁へ、ツーアウトになりました。バッターは5番高濱、先ほどの打席はサードゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。この回のファイターズ打線ですが早くもツーアウトになっています。すごくいい内容で投げていると思いますよ。はい、そうですよね。膝元への変化球、ボールです。ボール先行です。絶好球見逃しました。146キロ、引っ張った、レフトに上がった。この打球はフライになっています。福田が掴んで3アウトです。この回ファイターズ三者凡退です。8回終わって2対0、日本ハムファイターズがリードしています。小宮山さん、ついに無失点のまま9回に行きました。これはベンチにとっては嬉しい誤算ですね。いや、ちょっとこれはね、驚きましたね。引っ張った、詰まりながらもライトへ、ここは打ち上げています。ライト掴んでワンアウト。打席には4番バッタービシエド、今日はまだ当たりがありません。まずはワンアウトを取っています。最初は変化球できました、ボールになります。はい、インコースわずかに外れてボール、ボール先行です。3球目は何で来るか、膝元への変化球、まあここは厳しいところでストライクを取らないといけませんよね。なるほど、さあキャッチャーどこに構えるか。ていますが、まだ続投するでしょうか。小宮山さん、どうご覧になりますか。ファイターズここでピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは2番手の杉浦、打席には5番バッター福田、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。デッドボールのランナーが出ています。ここはゴロを打たせたいですよね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。打ちました、詰まりながらも左中間へ、ここはフライになっています。センターが取りました、ツーアウトです。バッターはダイソーから起用されている加藤、ツーアウトになっています。
緩いボールがコーナーに決まります。ストライクです。ボールになります。ストレート外れました。ボールになります。これが5球目。外れてフォアボール。2アウトながら1塁2塁、1塁ランナーも帰れば同点となります。小宮山さん、やはり警戒心が強かったということでしょうかね。もったいないですね。初球打っていった。これはファウルになりそうです。低め外れています。これが3球目。ナイスボール。インコースストレート、際どいところに決めました。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。さあどのように料理していくか。ファウルです。落ちる球を見極めました。投球する。セカンドランナーホームイン。ドラゴンズ1点返しました。2対1になりました。ファイターズさらに2塁1塁のピンチが続きます。抑えたかったんですが、ここでタイムリーを打たれて点差が縮まります。まあ、踏ん張っておきたい場面だったんですけどね。これで1点差に変わっています。さあそして打席には阿部が入っています。さあピンチは続いています。ここは勝負どころですね。ここでリードを守りきれば勝利も見えてきますからね。なるほど、そうですね。力のあるストレートですよね。はい、ストレート空振りでストライク。さあ3球目は何か。これは見送ってボール。これが4球目。ファウルボール。さあ5球目は何か。ボール。高めの変化球は見送ります。これでフルカウント。さあこれで決まるのか。外の球打った。ショートが抑えた。一塁へ。一塁アウト。これで3アウト。試合終了。追い上げられましたがなんとか逃げ切りました。日本ハムファイターズが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。小宮山さん、なんとか逃げ切りました。そうですね、戦い方とすると、こういう形でという、そういう感じの展開になりましたよね。そうですよね。勝ったファイターズ、接戦をものにしました。一方のドラゴンズですが、痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように今日のゲームはファイターズが見事勝利を収めています。今日の解説は小宮山悟さん、里崎智也さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。このあたりで札幌ドームから失礼いたします。